I my me my イムです。はい、ということでですね。僕は今ね、日本に来ております。はい、来ておりますっていうか、帰ってきております。昨日朝ね、日本に、到着して、撮ってるって感じなんですけども、この動画の後にインド旅の動画とスリランカ旅の動画がアップされます。その後ベトナムも一応あるんだけど、昨日日本に帰国して入国するときに税関に止められてさ、過去一ね、検査されました。なんか身ぐるみ剥がされて、なんかチンパケまでチェックさせられて、そんな荷物ももちろん全部ひっくり返されて、そんな僕怪しいですかねそんな僕怪しいですか？そんなね、真冬にね、裸足サンダルで帰国するやつは確かに怪しいか。で、昨日の朝帰ってきて、で、夜ね、旅ビートさんっていう、りょうださんっていう、レベチの旅やってる、僕がね、ショート動画載せるようになったきっかけの方がね、いるんですけど、その方とちょっとご飯行ってきまして、久々にもう爆刺激受けました。本当久々よ、あんな深い人があったの。やっぱりね、この人相当やばいだろうなと思って会いに行ったんですけど、もう5倍ぐらいね、深い人だったね。で、お互い旅人ですけども、旅の話もほぼほぼせずに、哲学の話とか、アイディアの話とかビジネスの話とか、なんかそういう未来の話をすごいできたので、めちゃくちゃ楽しかったです。僕がね、ワクワクする人って本当にいないんですよ。あの人はもうめちゃくちゃもうやっぱぶち抜いてたね。ずっと会いたかったんで、いやマジで会えてよかったです。僕3カ国回って帰ってきたんだけど、りょうたさんと会うことが一番楽しかったんですよで、そんなこんなで、ちょっと確定申告もあってね、日本に帰ってきてるんですけども、ちょっと今回の動画のタイトルまだ決めてはいませんが、今回の旅の中で決めたことがあるんだよね。旅の中でっていうか、前回僕デング熱になったじゃないですか。でその時からは薄々感じてはいたんだけど、自分マジでいつ死ぬかわからんな、いつ動けなくなるかわからないなって思ったんですよ。でその後、年明けてからね、何カ国かこう回って、きた中でシンプルに思ったのが、マジできつい、しんどいっす普通にしんどいっていうのがあって、1週間で飛行機やっぱ4回とか毎週乗ってたらなんかね、疲れるね、やっぱり。でその国も違うしさ、帰りに僕タイ寄ったりして帰ってきてるでしょ、仕事して。これほんとね、ずっとこのペースでやってたら自分倒れるなっていうのがあります。限界です。はい、限界が来てしまいましたので、考えなきゃいけないなと思って、今回ちょっと旅中にもね、いろいろと考えました。今から体力がこう自分が伸びていくってことは多分ないと思うんですよ。もうどっちかって言ったらもう老化して体力っていうのは落ちていく一方じゃないですか。だから1日で動ける、使える体力っていうのもだんだん少なくなっていくっていう中で、じゃあこれ残りの人生でね、自分がその無茶できる時間っていうのがすごい限られてるなと思って、これをねベットするところをちょっと変えていかないといけないということですね。はい、とある決断をしまして、僕はですね、今までやってきたアパレルを全てやめます。店舗もやめる、オンラインショップもやめます。何店舗かあるんですけども、それももう全部物販系はやめます。もうこれ切りよくやめた方がいいですね。切りよくやめて次のことに行かないといけないと僕は感じました。でもアパレルとかももう本当僕すごい長いことやってるんで、もう10年とかやってて、店は潰したり新しく作ったりって繰り返してきたけど、トータルで見たらすごい長いことをやってます。で輸入、インポート物販もすごい長いことやってるんだよね。結局ね、同じことやってても成長ってないんだよね。続けててもそれで飯が食えるからとかそういう話ではなくて、自分ができることやっててもそれってもう本当よく言うじゃないですか。安定は停滞みたいな。僕マジであれ本当にそうだと思うから、体力のあるうちにもっともっと自分ができないことにチャレンジしないといけないということで、やめます。はい、何かをやめるってさ、めちゃくちゃ勇気がいるじゃないですか。てか一番勇気がいると思うんだよね。はい、特に続けてきたことをやめるっていうのはもうかなりリスクも伴いますし、勇気がいることだと思います。で僕は特に常連さんとかももうすごい地元の店舗とかいるし、もう本当は店舗も期間限定で最初やり始めたんですけども、あまりにもそのお客さんの声とかを聞いてるとやめれないなっていうところがあって、結局2年3年もう4年目とかで店舗入るから、いやもうね、ダメです僕は別にね、収入がその分なくなったとてあまり気にならないので大丈夫なんですけども、ありがたいことに自分はすごいね、たくさんまだやりたいことがあるんですよ。もうあれもやりたい、これもやりたいとかっていうことがいっぱいある中で、だらだら今までやってきたこと、同じことをやっていてもそこがつかめないのかなというのがあります。荷物っていうのはこう手放さないとさ、次のものをこうつかめないわけじゃないですか。やっぱり人間
持てる量って決まってますので、だからずっとうちのファンでいてくれる人とかがいたから、そういう人たちは本当に申し訳ないんだけど、やめます。なんか僕ショート動画とかでどうも旅する古着屋イムケンですみたいなキャッチフレーズやってたんですけど、もうあれ古着屋じゃなくなるから、どうもただの人間イムケンですみたいになりますんで、はい、ちょっとそれ逆に皆さんって転職する時とかどういうタイミングでやってます？いろんな方がいると思うんですけども、土地を買いたいから転職するだったり、給料がもっと高いところがいいから転職するとか、シンプルに今の職場が嫌だとかであると思うんだけど、僕は結構できないことを始めて、それができるようになったらもうやめてもいいかなって思うタイプです。時間とか関係なくね、転職したとして次のところに勤めたとして、そこでの仕事が全然当たり前にできますよってなるのが、もし半年だったとしたら半年で僕は辞めるべきだと思いますね辞めるべきだと思うんですよ。とにかくね、僕は物販を辞めるということで、今までお世話になりました、本当に。でこれを僕が辞めることによって、時間だったり手が空くので、そのスペースにね新しいものが入ってくればいいかなっていう感じで、本当に思うのが、自分が残り生きている中でどれだけ自分のこのエネルギーだったりパワーを世のために使えるのかっていうのは本当にすごい考えるんですよ。ってなった時に、自分がちびちび洋服とかセレクトしたりとかデザインとかしたりして、それをちびちびお客さんとかに売ってさ、そんなのはさ、世のため人のためって考えた時にすごい狭いじゃないですか。だからやっぱりもう 2C はやめようかなみたいな、今後もし僕がアパレルを続けるんだったら、2B 事業とかね、そっちの方にやっていこうかなと思います。自分がプレイヤーとしてね、なんかちびちびやってても、自分が飯食う分にはいいかもしれないですけども、もうそんなのじゃないので、もっともっとね社会に貢献すると考えた時に、もっと視点を変えなきゃいけないなと感じました。結局さ、お金稼ぎたいんでしょとかさ、社会に貢献したいっつったってみたいな結構言われることあるんだけど、そこってさ結局比例してるわけじゃないですか。世のため人のためになってる人たちほどそれに比例して収入っていうのはもちろんありますし、でそんなこんなでね、自分のライフスタイルは変わっていくのかなっていう感じですね。もちろん旅は今後も続けていきますので、このタイトルどうしようかな、やめますみたいに、しとこうか、とりあえずこいつ YouTube やめんのかよって思わせといての、みたいなさこれスリランカで買ったお菓子ビスケット、空港で夜中食べようかなと思って買ったんですけど、余っちゃったんで食べてます。こういうとこのクッキーで美味しいよね。インドとかもそうなんですけども、何事もそうだよね。手放すのって勇気がいる。でも手放さないと次に進めないっていうのもありますから、何かみんなやりたいと思うじゃないですか。それを始めるっていうのがまず難しいと思うんだよね。始める人ってすごい少ないじゃないですか、そもそも。でそれを継続していくっていうのがすごい大変です。継続ってただ続けていればいいわけじゃないですね。ビジネスとかね、時代に合わせて動いたりとか、ずっと変化していかなきゃ飽きられる人かっていろいろあるから、続けるだけじゃダメなんだよね。継続っていうのが、次に難しい。そして継続してきたものを次やめるっていうのはこれ一番難しいです。僕は何度も経験してきたけど、特に僕もですけど、うまくいってないから畳むわけじゃないので、次にやるべきことのために潰したりするから、だから犠牲になる人たちもいるじゃないですか、スタッフとか。そういうのもなんかバサッと切りにくいっていうのもあるじゃないですか。だから本当に何も考えずに捨てる率が本当一番強いんだよね。捨ててなんぼの世界やけん、本当に。ということで長くなっちゃったんですけども、次回からインド編とスリランカ編動画アップされますので、ぜひですね楽しんでみていただけると思います。まだまだ日本寒いので、本当に寒すぎて、僕帰ってきたけどマジ何もできん、起きれんマジで、そもそも。だから皆さんも風邪ひかないように体調気をつけてね、頑張っていきましょう。では次回もよろしくお願いします。バイバイ。ありがとうございます。